母さん？こら、お前鈴木社長に嘘ついてたのか。そういう最低なことすんなよ。爪の視力は五丁と名付けた。私と五丁がいる限りよくやった。やはり引きこもりをさ、はい、こんな俺が社会復帰できたのも社長のおかげです。そういえば島崎は姿が見えませんが。一つはここの食堂のオムライスが一級品だからだ。一皿で卵を四つ使っている。やっぱり思い出深いですか。当時のご友人もまだ住んでるんじゃないですかね。当時の友、思い出か。特にないな。なんなら全て破壊しても構わない。オムライスは覚えてるのに。峰岸と柴田には支配域拡大のために町に出てもらう。世界征服に犠牲はつきものだからな。そうなのかな。浮かない顔をしてるな、芹沢。お前に一つアドバイスしてやる。はい、社長、ぜひ聞きたいです。仮にお前たちを失っても私が折れることはないだろう。芹沢、私はお前の素質を高く買っている。冷徹で傲慢な前向きさを身につけろ。そうすればお前も私のようになれる。そうか、頑張れば俺も社長に。余計にすれ違っている気がする。すみません、自分がトイレに行ってる間に。問題ない。またグレてるのかい。そんなんじゃろくな大人になれないぞ。喧嘩はこの辺にして仲良く世界征服しようよ。失敗を恐れているんだろ。お前は外の世界を知らないからな。イコール世界を征服できるって答えになるのかよ。聞いたか芹沢、やっぱりこの男はどうかしてる。社長、かっけえ。私はここまでの準備に20年かけたと。君中学生？嫌だな、まだ子供じゃないか。特に今はタイミングが悪いんだよね。お願いだから帰ってくれないかな。帰ってくれ。怪我させたくないんだよね。このおじさん連れて帰っていいから。一応人質なんだけど、ちょっとかわいそうだし。あんた総理大臣なの？行っていいのか。どうぞ。すげえ、総理大臣と会話しちゃったよ。俺テレビとか見ないし。そっか、俺たちは世間じゃ悪者扱いなんだな。大丈夫だよ、大半の人は避難済みだったって社長も言ってたし。社長？俺を雇ってくれた人だよ。俺を腐ったドブ沼の底から救い上げてくれたんだ。汚いな、15年もなぜ引きこもる。あんた誰？また相談所の人か。言っとくけど、それ以上近寄ったら怪我するよ。俺普通じゃないんだよ。じわ。ああ無理、帰ってくれ。どうしてだ。君の思いの丈を聞かせてくれないか。ダメだ、それ以上喋るな。頼むから俺をイライラさせないでくれ。辛いよな、超能力を気味悪がられて友達もできず。やめろ、したふうなことを言わないでくれ。帰れ、帰れよ。いじめられて社会に居場所がないんじゃないかって。出てけよ。私も超能力者なんだ。でも俺部屋を出るとめまいがして。外は雨が降っていた。安心しろ、私のそばにいれば大丈夫だ。力の使い方を教えてやる。以来俺はこの爪の幹部社員として社会に復帰できたというわけだ。おかしい話だな。え？僕でもそれがおかしな話だってわかる。なんてひどいことを言うんだ君は。社長は世界征服に犠牲はつきものだと言ってたな。ああ、帰ってくれないかな。この傘の中にいれば俺は安心なんだ。あの傘を奪えば戦力を失うってか。金縛りは効かないよ。痛い。ごめん、大丈夫かい。
やっと現れた理解者なんだ。すがりつくしかない。君はカウンセラーか。社会復帰なんてできない。むしろこのままじゃ余計に取り返しがつかなくなる。未来ある若者が知ったように喋ってくれるな。だったら、だったらどうしろって言うんだ。生まれつきの特性を誰にも理解されず、気味悪がられて、暴走して、迷惑をかけて、蔑まれて、また暴走して、母ちゃんを吹っ飛ばしたことだってあるんだ。いつ暴走するのか自分でもわからない。特に人と話すことができなかった。俺はただなんというか、その友が、仲間が欲しかった。ここには仲間がいるんだ。同じような超能力者が、君にはわからない。わかるさ、そんなの仲間じゃない。僕には仲間がいるからね。何回も言うな。この先へは行かせない。社長の命令だ。社長は俺を信頼しているんだ。あんたは都合よく利用されてるんだ。違う、社長は俺の存在価値を見出してくれたんだ。人間に怪我させたくないって言ってたじゃないか。僕と同じだ。本当は気づいてるはずだ、自分が間違ってること。うるさい。え、撃っちゃった。本気で。俺のエネルギーを吸収しているのか。自分の力に変換したのか。なんだこれは。そうか、彼も俺と同じ。俺を部屋から出してくれたのは社長だ。感謝はしてる。でもどうして人を傷つける必要があるんだろう。深く悩むことが怖くて逃げていたけど、裏で誰かが泣いてまで得られる充実なんて最初から求めていなかった。気づかせてくれてありがとう。間に合った。俺も今度は勇気を出してみたよ社長。モブが切れた。俺も何か協力できるかな。シゲオくん。社長の気配がなくなった。決着がついたと。親父の気配は消えたんじゃねえ、変わったんだ。モブ生きてたか。あれは社長の最後の光だ。世界征服を目指した社長の。いいから走れ、死ぬぞ。親父はどうなる。普通に考えれば極刑は免れないだろうが、生かされて研究機関のモルモットという可能性もあるだろう。子供の前でそんなことを言わなくったって。まあ決めるのは俺じゃないし、どうなるかわからないな。社長、お前は自分に自信がない分他人につけ込まれやすい。今後は気をつけるんだな。ショウ、お前にはできれば母ちゃんに親父の今を知られる前に止めたかったけど。入れよ。道に迷いました、申し訳ない。影山君、先日はどうも。あの後レーゲンさんが誘ってくれたんだ。俺にもできることがあるって。それに組織が迷惑をかけたし、償いも兼ねて。うちは善良な社会づくりに貢献できるからぴったりだぜ。はい、頑張ります。もうじき依頼人が来る。その前にこれだ。え、変わった。まあひとまず客商売できる身なりにはなったか。客商売。お客さんが来たら俺はどう動けば。前の会社では、とりあえず敵意を感じたら傘で殴れって指示だったんで。なんだそりゃ。ああ、うちも大体同じ。あとはわからないことがあったら先輩に聞いてくれ。先輩？マブ、研修期間が終わるまでいろいろ教えてやってくれ。え？よろしくお願いします、影山先輩。
すいません、入れたことが。